皆さん、今日も一日お疲れ様です。本日も、ゆかりが最新ニュースをお届けします。本日のニュースはこちら。ヒュンダイ社が、年間売上100兆ウォンを叩き出し、創業以来最高の功績となったとのことです。しかし、ヒュンダイの生産職では、約5万人が働く中、1万5000人が2025年までに定年退職、全体の約 30% が減少するが、追加での雇用を計画していないことが分かりました。売上が上がっていながら、なぜ人員が減少してもなお、追加雇用の予定は全くないのでしょうか。生産ラインでのある変化が原因のようです。記事によると、ヒュンダイ自動車グループの研究所は、完成車の品質を検査する自動化装置が開発を終え実践配備を待っている。コンベアベルトの端から組み立て完了車両の品質が一定の基準を超えることを確認する装置である。この装置を利用すれば人材が2人だけで生産ラインの検査工程が可能となる。現在、ヒュンダイ社ウルサン工場では27人の労働者がつく工程である。機器の導入により人材が従来より13分の1に減少するとのことだ。イハング産業研究院専任研究員は、電気自動車工場や漢字工場、インドネシア工場など新設する工場では、この装置が入るとし、ヒュンダイ社ロウソもこの装置を見て、人材の切り替えを大きく体感したと述べた。電動化と自動化が、自動車産業の変化を導いている。エンジンと呼ばれる内燃機関が徐々に消えて、電気モーターとバッテリー変化もある。その中でも直撃を受けたのは雇用だ。お隣の雇用情報院によると、昨年10月に、機準車とトレーラー製造雇用保険被保険者数は38万2082人で、前年の同じ期間39万1053人、マイナス 2.3% よりも、8971人減少した。1年の間で9000人ほどが減ったのだ。自動車製造部門雇用者数を示す、この数字は、持続して減少傾向にある。ヒュンダイ社ロウソも昨年開かれた労使雇用安定協議会で、2025年までに労働力の 20% である約1万人の減少に対して、使用者側と共感を獲得した。自律走行車と環境に優しい車に代表される未来の車変革が始まり、仕事の変化を受け入れざるを得ないと判断して対応し始めたのだ。ヒュンダイ社ロウソが、昨年8年ぶりに無紛糾賃金交渉妥結を成し遂げたのも、将来の雇用の変化状況を認識したという分析が多い。ヒュンダイ社生産職は約5万人だが、1万5000人、2025年までに定年退職する。生産力の 30% が減少するだろうが、ヒュンダイ社は、これを埋める追加雇用計画がない。未来の車変革に応じて、リストラと再配置が避けられないと見ている。自動車産業が過去のように大規模な雇用創出が可能な黄金の卵を産むガチョウではないという意味だ。世界の自動車業界では先制的リストラをしている。GM はすでに1万4000人の人員をリストラした。日産は2022年までに世界的な人材1万2500人を、アウディは2025年までにドイツで9500人を削減することにした。未来の車の切り替えのための投資費用用意が主目的である。外資系自動車会社である GM、ルノー、サムスン、サンヨン自動車は、すでに、生産設備縮小と人員再配置を進めている。ヒュンダイ社は、自然雇用人員削減を放っておくだけで、まだ人為的構造調整計画はない。これは、自動車製造だけの問題ではない。造船業や鉄鋼業などの伝統的な重工業大産業も状況は似ている。特に2015年の大規模な構造調整に中小型造船会社の廃業が相次ぐ造船業界は過去のような雇用創出は不可能な見通しだ。雇用情報院によると昨年末現在造船業を含むその他の輸送機器雇用保険被保険者数は13万6000人暫定統計で構造調整直後の2017年10月、14万451人より4400人 3.3% 減少した。最近の大型造船会社を中心に LNG 船の発注が増え、
それさえも雇用水準が回復されたのだが、この程度だ。各種 IT の導入、世界景気の下落と中国産の低価格の鉄鋼製品の供給過剰により市況自体が悪くなったことも雇用を増やすことが難しい理由だ。チョチョル産業研究院専任研究員は、競争力向上のために生産現場の人材はさらに減少するだろうと述べた。ソンテユンヨン世代経済学部教授も、伝統的な重工長大製造人材の必要性は、ヘリ ICT の専門家などの産業の変化に合わせて人材の需要が増えるのは当然の現象と、手遅れになる前の労働力をどのように開拓再教育するかどうかは企業と社会が考えるべきだと言及した。企業の運営コストにおいて人件費の割合は多いと言います。世の中に AI が浸透し、人の手で行っていることが機械に移り変わっていくのも自然な流れですね。 AI ロボットなら仕事中にスマホなど見ず、休憩なしでも正確に仕事をしてくれますし、会社にとっては有益になるでしょうから。ただ労働者側にとって仕事がなくなること、それは今後直面する大きな課題になります。実際お隣の LG 経済研究院が行った調査の結果、お隣の国内雇用のうち 43% がいずれ AI によって代替される可能性の高い職業とされていると分析結果が出ているようです。記事によると、LG 経済研究院の報告書、人工知能による雇用リスク診断によれば、お隣の全就業者2660万人、2017年上半期時点のうち、1136万人が、その高リスク群の職業に従事する働き手であるという。一方、代替可能性が 30-70% の中リスク群に従事する人々は1036万人、39%、30% 未満の低リスク群に従事する人々は486万人 18% とされた。報告書は事務職、販売職、機械の操作及び組み立てが特に代替リスクが高い職種だと指摘した。お隣で同職種カテゴリーの従事者数は約818万人とされている。まず事務職は人工知能が書類の分析、レポートの作成、メールの返信、人事採用、成果支給などホワイトカラー業務の多くを担うようになる見通しの上で、代替リスクの高まりが指摘された。一方、販売職は、Amazon Go のような無人店舗の拡大を背景に、また、機械操作及び組み立ては、製造業の工程を人工知能で制御するスマートファクトリーの出現などによって脅かされるだろうと指摘されている。通関士、会計士、税理士など専門職の一部も高リスク群に含まれた。いずれも自動化リスクが高い上位20職種にランクインしている。一方で人工知能が代替することが困難な職業としては、保健、教育、研究など人間とのコミュニケーションや高度な知的能力が必要な職種が選ばれた。中でも栄養士は代替確率が 0.004% にとどまり、最も代替リスクが低い職種の一つとされた。また、医者 0.004%、教育関連の専門家 0.004%、聖職者 0.017%、工学技術者及び研究者 0.017% なども、代替リスクが非常に低い職種に分類されている。報告書は、個人や企業、政府に対応策を迫った。まず、個人に対しては、創造性、対人関係能力など人間固有の能力に、人工知能を活用できる能力を結合する必要があると強調した。企業には、人工知能の時代に対応できる柔軟な組織構造を用意すること、また、人工知能の活用に不可欠なデータ確保に対する試行錯誤を提言している。政府には、様々な雇用形態や、弾力性のある人材運用が可能な柔軟な労働市場を設け、同時に社会のセーフティーネットを拡充しなければならないと強調した。人工知能を使ったサービスはここ数年で着実に実用化し始めている。今後そのスピードはさらに加速していくだろう。自動車の組み立てラインにおいても
大体のリスクが最も高い職種としてランクインしているようです。ドイツ銀行では1万8000人の行員を削減予定として、その代替としてロボットを活用しているとのことです。日本でもこの動きはありますね。それに無人で買い物ができる Amazon Go が発表された時は衝撃が走ったものです。このような AI の仕事への浸透スピードは早まることが予想されています。それにお隣の自動車業界ではストが頻発して起きており、ストの活動により生産ラインが止まり損失が出ているところもあるといいます。このような背景もあり、会社側としては AI の導入に推し進めていくのは自然な流れになることですね。各自動車業界投資を積極的に行っているようですし、お隣では最近失業率が OECD でワースト1を取ったことで騒がれていましたが、今後どうなるのか。今存在する半分もの仕事が代替されるというのは衝撃的ですが、今後実現される可能性が高いと言われています。日本においても他人事ではないので、必要とされる人材となるために努力が必要になるものですね。本日も最後までご視聴いただきありがとうございます。本日のニュースはいかがでしたか？今後取り上げてほしいニュース情報などあればどんどん教えてください。みんなと一緒に楽しいチャンネルを作っていけたら私も嬉しいです。チャンネル登録、高評価もお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。